のよみです。はい、ということで、今月も始まりました爆裂ナイトメア。はい、いかがお過ごしでしょうか、ね、いかがお過ごしでしょうかそこかもかい、はい、ね、いかがお過ごしでしょうか、はい、ということで、はい、なんか今日はですね、はいはいはい、イヤホン、はい、とか、まあ、ヘッドホン、うんうん、なりを用意していただいた方が楽しめる、はい、うんうんうん、放送となってるわけですね。らしいです。はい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 。どのタイミングかわかんないですけど。なるほどなるほど。はい、ちょ用意していただいてね。そういう皆さんね、はい、イヤホンなり、そう、ヘッドホンなり、うんうんうん、用意して。今はまだ大丈夫ですけど、うんうん、そういうコーナーがあるらしいので。うんうん、はい、そちらの方も楽しみに、はい。はい。ということで、最近のナイトメアですが、ナイトメアライブハウスツアー2023フェアウェルトゥシャドウズ無事終了しました。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで、はい、どうでした。いや、もう最高のツアーでしたね。ね、もう強いて言うなら、強いて言うなら最高でした。でさあ、何、強いて言うならどういうところが良かったかなとか。もうなんかね、なんだろう、ライブはもちろん良かったし、もちろんあの MC もね、なんかすごい、まあ自分的にももう各会場あのぶっ飛んだ MC ができましたし、はい、うん、なんでしょうね、もうやりきった感というか充実してたというか、うん、そう、なんかファイナルが良かったとかじゃなくてツアーが良かった。そうなのよ、ね、そう、すごいいいツアーになった、うん、はい、あの参加してくれた皆さん、うん、でファイナルは配信もあったんですけど、はい、そちらの方も見てくれた皆さん、ね、ありがとうございました。ありがとうございました、はい、ということで先月の爆裂ナイトメアが終わってからは、うん、4月29日の宮城県仙台連鎖から、うん、岩手盛岡クラブチェンジウェーブ新潟、ゴールデンピックスレッドステージ、うんうん、福岡ドラム B1 熊本 B9、うん、そして名古屋 L、うん、そして東京は恵比寿リキッドルームと7会場で回ってまいりました、はい、そして14日5月14日に、はい、終わりましたな。ねえ、いいツアーでしたよね。いいツアーだったし、なんかさ、あの先月も言ったと思うけど、その全国17カ所、まあ、結構久しぶりのロングツアーだから、はいはい、なんだろう、こうすごくこう長く感じるのかなみたいなふうに思ってたんだよね、うん、始まる前までは。だけど始まってみるとすごいこうあっという間にというか、はいはい、ね、あれこんな早いのというか、うん、もう終わっちゃったって感じね。そう、終わっちゃった。そうで、もっと割といけるなっていう、うん、うん、そうなの、思いましたね。まだまだいけたね。そう、いけた、はい、うん、ちょっとね、そんなライブの感想も、あ、はい、いただいてる。はい、来てます。はい、ですね、シンバルミュートさんからいただきましたね、はい、はい、ゆみさん、いすぎさん、こんばんは。こんばんは。少し時間が経ってしまいましたが、先日のツアーファイナル感想を言わせてください。はい、控えめに言って最高でした。ありがとうございます。あ、控えめずに言うと幸せな、時間過ぎて、ずっと、5月14日だったらいいのにと、家に帰ってからも配信を見たり、1週間くらい、余韻を引きずっていました。ああ、はい、で、年々涙もろくなっているのも相まって、4曲目くらいからすでに涙腺崩壊、そしてヨミさんの、体調面での嬉しい報告もあり、すでに、涙が止まらず、でもナイトメアの皆さんが笑わせてくるので、爆笑し点点点、感情の、高低差が風邪を吹きそうでしたとで、ナイトメアの歴史というものを、メンバーの皆さんの表情、言葉、雰囲気から感じ取れて、最高のバンドをずっと応援できてよかったなと思いました。これからも一生ついていきます。大好きです。ありがとうございます。ありがとうございます、はい、そして、ダックスのトモさんからいただきました、はい、ユミさん、イスケさん、こんばんは。こんばんは。ツアー17公演お疲れ様でした。お疲れ様でした。私は横浜大阪ファイナルと参戦しました。ライブハウスということもあり、めちゃくちゃステージが低いので、より迫力が増して最高に、楽しいツアーでした、うん、特にファイナルは素晴らしかったです。上手2列目で見ることができたんですが、笑ったり泣いたり感動の嵐で、感情がぐちゃぐちゃになりました改めてナイトメアに出会えてよかった、幸せだなと感じました。私はナイトメアを知ってまだ日が浅いので、今回のツアーは知らない曲も多くて大丈夫かなって、不安もあったのですが、全く関係なく楽しめました、うん、よかった、はい、これからもしのごの言わずについていきますので、末永くよろしくお願いいたします。お願いします。バースデーライブも楽しみにしていますということです。お願いします。ありがとうございます。お願いします。そして、天空のホワイトルームさんからいただきました。ツアーお疲れ様でした。お疲れ様、仙台連鎖参戦、しました。久しぶりの声出し解禁ライブ、とても楽しかったです。
由美さんと咲人さんの、出会いの再現も、はい、面白かったです。ひつぎさんの陰に隠れて、ささやく由美さん、可愛らしかったですということです。ねえ、ありましたね、そういう MC ね。ありましたね。はい。うんうんうん、いや、いい MC だったというか、松田だったしね。そうですね。美味しいものもたくさん食べれましたしね。私は少量でしたけど。あ、まあね。はいはいはい。ね、頑張ってたよね、結構ね。まあちょっと食事制限というか、はい。はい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 。まあでも全然食べたので美味しかったです。うんうんうん、まあでも本当にいいツアーだったから、もう早くまた回りたい。そうですね。うん。回りたいです。ですね。はい、うん、なので、うん、次回。うん。まあ、タイバンとかは、うんうん、ライブハウスツアーじゃない、タイバンとか、うん、いろいろ発表はしてるものもありますけれども、はいはいはい、今後またツアーとかも皆さんに、お伝えする機会がありますので、必ず、うんうん、ちょっと楽しみに待ってください、待ってください、はい、よろしくお願いします、お願いします、はい、ということで、はい、ナイトメアの次のライブツアー決定しております。い、次はツーマンでございます。いナイトメアムックツーマンツアー悪夢69、はいはい、8月17日愛知のゼップ名古屋から始まりまして、8月18日、うん、翌日ですね、大阪ゼップ、ゼップ大阪ベイサイド、うん、そして8月24日東京はゼップ羽田になります。はい、こちらになっております、うん、これがね、うん、楽しみです ね、 ね、こちら、はい、E プラス、プレオーダーで先行予約始まっております、はい、受付期間は5月28日の23時59分まででございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ぜひぜひね、楽しみじゃない。いやー、マジで楽しみっすよこれは。どうなるよ。いやー、もうだからね、なんだろう、やっぱムックってさ、やっぱかっこいいっていうのはもちろんだし、うん、さ、結構そのリスペクトする気持ちもすごくあるから、はい、なんかやっぱこう負けたくないっていう気持ちもあるし、うん、そう、まあイベント自体ね、なんかこういろいろまあこうカバーしたりさ、わかんないけど、こう一緒にやれたりとか、こうね、すんの、いや、わかんない、まだほら、ね、決めてないけども、なんかそういうのもなんかやれたらいいななんて思ってるんですけどね。ほうほう、うんうん、そう、本当に、いや、わかんないけどね、大変よ、大変だよ。そう、だけど本当なんかそう、なんかこう、なんつうんだろうな、ね、あのムックと同じぐらいこうかっこいいライブができたみたいな、できるっていうか、ね、そう、負けたい気持ちをみんなにこう伝えることができればなみたいな。そうね、うん、いや、ちょっと頑張ります、ね、楽しみましょう、うん、はい、うん、よろしくお願いします、はい、さらに、私ひつぎのソロプロジェクトグレムリンのツアーも始まります。あ、はい、はい、発表したらしいですね。しました。はいはいはい、ツアー2023プレイっていうことで、はい、プレイ、はい、遊びますか、はい、あ、はいはいはい、はい、7月の19日が名古屋スペードボックス、7月20日心斎橋サンホール、うん、7月の25日が仙台ダーウィン、はい、そして7月27日が新宿ブレイズとなっております、はい、こちら今回はサポートメンバーとしてベースの方が、あ、ベースの方が青い方か、青髪の兄さんが、はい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 、はい、今回参加して、おいってことで、おいおいおい、いいじゃないですか。もうやばくない、その打ち上げとか、はい、まあね、やばそう、そこはね、うん、まあ、はい、そうなんです、楽しんでくださいよ。こちらも E プラスプレイオーダー先行予約始まっております、はい、5月28日、はい、同じかな、うん、同じですね、23時59分までです。よろしくお願いします、うん、お願いします。いや、どうなるんですかね、どうなるんですかねって、いや、こちらが聞きたいですよ、どうなるんですかねってどうなるんですかねどうなるんですかねって、こちらが聞きたいですよ、本当に想像つかないんですよ、うん、え、じゃああれですか、ほら、2人で去年やったじゃないですか、はいはい、ね、テクノと、はい、で、グレで、はいはい、あれぶりですか。あれぶりです。しかも、ワンマンは4年ぶりです。ほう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 。あ、じゃあ結構久しぶりなんだね。4年ぶりのワンマンってやばない。ねえ。ガイテレですよ、やり方が。なんですけれども、はい、ちょっと楽しんでいきます。うんうんうん、もしよかったら東京なんか遊びに来てくれ、ぜひぜひ、はい、お願いします、行かせてください、はい、皆さんもこちらの方よろしくお願いします、はい、詳しい情報はナイトメアのオフィシャルサイトをチェックしてください、うん、さあ今夜も皆さんからメッセージを募集します。今夜のテーマはこちら、爆裂お母さんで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 いいですか、でんでんでんでいいですか、どんどんです、はい、この前の5月14日は母の日だったということで、はいはいはい、今日、今月はあなたのお母さんのちょっとおかしなところや愛すべきエピソードをどんどん送ってくださいということで皆さんから募集しているんですけれども、はい、メールアドレスはnightmare.niconico@gmail.com nightmare.niconico@gmail.com でございます、はい、メールはすでに届いております。届いております。お願いします。はい、マロさんからいただきました、うちの母は派手でもなく社交的でもなく、どちらかというと控えめな印象でした、うん、
ほとんど家にいて家族以外と出かけるのを見たこともなく、私も一人では飛行機どころか新幹線も乗れず、人見知りで一人旅もできない性格、ところが十数年前突然某バンドにはまり、それ以来全国どこへでも一人で遠征するようになりました。ある日久々に母に会い、遠征してる話をしたところ、お母さんも実は昔追っかけだったのよと、某バンドのファンで、若かりし頃はコンサートがあればどこへでも出かけて、出待ち入り待ちもしていたとのこと、まあ、過去昭和の話ですので、ということアーティストさんは誰かわからない、わかんないですね。で、それまで、そんな話を聞いたこともなく、そんなイメージもなかったのでびっくり、血は争えないなと思った出来事でしたということですね。教えて、実際教えてもらってるのかな、あ、その某バンドですか。そう、その教えてもらってんじゃないですか。そうそう、多分気になりますね。気になりますね。気になりますね。はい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 、というのと、千さんからいただきました。私が中学校の頃の、学校休みの日に2階の部屋にいた3つ下の、妹を1階のリビングから呼ぶ、呼ぶ際、呼ぶ、ちょっとこれ分かんない、リビングから呼ぶ、呼ぶ際、呼ぶ際、あ、呼ぶ際か、いきなり、あ、呼ぶ際、いきなりケン、何ケンと飼い犬の名前を叫びました。ワンちゃんの名前を、そう、ケンって本当は妹さんの名前を呼ぼうと思ってたのに、そう、犬の名前、ケン、ケンって飼い犬の、名前を叫びました。私は、母と同じ部屋にいたのですが、なんでいきなりケンを呼んだのときょとんとしていたら、笑いながら、間違えた、リサだったと我に返り呼び直していました。多分、庭にいたケンが一番びっくりしたことでしょう。はい、そんな母はもう、天国に行ってしまいましたが、優しくて面白い自慢の母親でした。もっともっと、親孝行しておけばよかったなと6年経った今でも、思っていますということですね。いや、これはいいですね。ちなみに俺も実家で、もう、その猫ちゃん飼ってたんだけど、はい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 、2匹クーとサクラ、うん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 、たまに実家帰った時に、俺お母さんにクーって呼ばれてる。違う違う違うでしょって、俺クーじゃないよ。その時なんて言ったのお母さん。え、お母さんその時なんて言ったの。あ、ごめん間違ったとは言うけど、たまにクーって呼ばれる。あと、うちのお父さん俺のことたまにサクラって呼ばれる。あの二人、たまに、まあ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 、だから息子のように猫ちゃんたちを可愛がってたんだろうけど、わかんない、だから俺がいない時は猫のことを俺の名前で呼んでたかもしれない。もしかしたら、もしかしたらね、もしかしたらその可能性あるね。あるある、逆にね。わかるわかる、だからあるあるで、あるあるです、お母さんお父さんあるあるですね。はい、続きましてエディーナさんからいただきました。ゆめさん、ゆすぎさん、こんばんは。こんばんは。私のお母さんがおかしいなと思うところは、50歳過ぎてどんどん派手になっていくところです。20代の頃とかは髪を染めたりカラコンしたり、してたんですが、髪が細いし痛むからと、髪も染めたくない、あ、髪も、染めなくなり、カラコンもやめたのに、私と妹のインナーカラーやグラデーションカラーを見ていいなと言い、52歳の今、弟の卒業式だからとエクステをつけたり、インナーカラーで青とか赤とか原色を入れてみたり、妹たち、あ、娘たちよりも派手になってきています。いつまでも若い母でいてくれるのは嬉しいのですが、ちょっと落ち着い、もうちょっと落ち着いてもいいんじゃないかなと思っていますということですね。なんかだから、なんかある程度子育てとかさ、はい、終わってね、いや、なんかこうあれだったんじゃない、はい、解放されて、はいはい、こういろいろね、遊んでみたくなったっていう、いや、めっちゃいいと思いますね。全然素敵なことだと思いますけど、可愛らしいでしょ。いいと思う、はい、ということで、こんな感じで、はい、今月のテーマは爆裂お母さん伝、はい、メッセージお待ちしております。よろしくお願いします。はい、ということで、はい、今年の母の日、番組見てくれてる皆さんはお母さんに何かプレゼントだったりとか、うんうん、なんか贈り物はしたんですかね。まあ結構してる人多いじゃないですか、うん、ね、どうです、うんうん、いいビール、おお、いいね、あ、開けたんだ、うんうん、孫の顔を見せに、あら、ほう、あ、いいね、素敵ね、お花送りました、ね、ああ、ワンピースあげました、あ、いいね、テーマパークのチケット、防災グッズ、今確かにね、そういうのはね、あ、いいね、うん、なんかああいうのってほら、
実際こう用意するっていうかさ、準備するのも結構なんか大変だよね。大変ね、うん、だからね寿司食べてね。ほうほう、あ、いいね、寿司を一緒に。私はちなみにあれですね、やっぱそのツアーファイナルだったのもあるので、お父さんとお母さん2人で、うん、なんか贅沢なものを食べて、うん、おいでって言って、うん、そのまま私がそのご飯代を持って、はいはいはい、っていう、はいはいはい、なるほど、でしたね。あ、いいね、はい、うちはね、あれなんだよ、お母さんに今年は、昆布だし、うん、はい、を送りました。料理に使う、そうそうそう、なんか昆布だしがいいみたいな。うん、昆布だしが欲しいと。そう、へえ、こう去年はね、お花かな、送ったんだけど、もう昆布だしがいいみたいな、うん、いいですね、うん、まあね、そう、こう普段そんなに帰れないからさ、うんうんうん、なんか何かしらこう親孝行というかね、うんうん、お礼はしたいなとは、そうですね、はい、思いますけどね、うん、ということで、はい、ここで気になるランキングがあるとうん、うん、いうことでして、はあはあ、それはこちら、母の日に欲しかったものトップ10。おうおう、だそうです。え、あ、トップ5 10って書いてあるけど5 5だね、うん、こっちは10って書いてあるんだよなはい、5ですね。40代から60代のお母さんにもらって嬉しかったものと、もらったら嬉しいものを調査したランキングになります、はい、で5位から予想、3位と1位隠れてる。5位から予想、あ、5位から感想ね、はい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 、で3位と1位も隠れてるんで、うんうん、はい、5位が、あ、お手伝い券、あ、いや、片もみ券とかそういう、はいはい、はいはいはい、とか、うんうんうん、そういう件ね。4位がファッション系だから、まあ洋服だったり、はいはい、これってちなみに要は小物も入るんですか、バッグだったりとかハンドバッグだったりとか、そういうのも。あ、で3位が隠れてて、2位が手紙、好きな食べ物、だから私はここでしょうね。はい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 、あ、ゾジもね、はいはい、あ、そうですね、でしょうね、確かに。で1位と3位が何かっていうので、1位簡単そうな1位って書いてあるんで当ててみます、2人で。あ、いい、うん、OK。でも母の日ってやっぱ昔から言われてるのカーネーション、あ、花、お花とかね、うん、じゃないのかな、そんな気がするけどね。1位ね、現金か商品券、それって券はここじゃない、あ、まあね、券そこだね、多分券ここでしょ、多分、うん、要はお手伝い券も含まれてる。ああ、え、違うの、違うんですか、違うの、ここの券がここ、あ、あ、じゃあ、まあ、あるかな、もしかしたら、そしたら商品券とか現金みたいなの。ああ、それここな気もするけどな、まあまあ、やっぱここでもお花じゃない、うん、な気がする。1位は開けてみますか。ああ、正解、はいはいはい、まあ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 、お花、これは、ね、切り花、鉢植え、アレンジメントなど、うん、まあ、まあ、ここはそうでしょうね。そう、送る人多いかもね。3位よ、3位だからさ、結構みんながさっきあった金券とかさ、はいはい、あ、旅行ね、旅行、あ、あるわ、旅行はあるわ、あるかも、娘が旅行に連れて行ってくれて嬉しかったってあるもん。あ、どっちだろう、あ、化粧品か、あ、え、でも化粧品ってファッションには入らない、わかんねえか、そこ、そこどうか、旅行ありそうだよね金金金現金だよきっとって確かに現 ありそうだよね。え、どっち、旅行と、じゃあ現金と旅行。でもさ、そんな母の日にさ現金とかくれって言うかな。だから旅行な気がするけどな。くれとは言ってないの、嬉しかったもの。あ、嬉しかったもの、欲しかったんだ、欲しかったもの、あ、欲しかったものか。じゃあ実際はもらってないかもしれない。はいはいはい、あー、じゃああるかな、あるかも、現金でいいか、うん、行こう。じゃあこれもう先に開けた方がいいですよね、俺らとみんなは。じゃあ現金でいくよ、はい、あ、はい、ちょっとノリ強いって、あ、似顔絵って書いて、これ待って、ノリきつ、ちょっと待って待って、ノリ、俺深爪だから取れねえわちょ、ノリ深爪で取れねえ、ノリがよ、ノリがよ、うん、あーあーあー、はい、手書きの絵、手書きの絵、似顔絵を含む、ほう、
だから多分風景とかの絵でもいいんでしょうね。実家の周りの風景とか。はあ、ははあ。へえ。そんなんいる？いるかな。わかんないけど。子供からもらったら嬉しいんじゃない？いやーどうなんだろう。あでも欲しかったもののランキングに入ってるんだね。でもね。子供からだから。はいはいはい。へえ。へえ。まあでも。お金とかよりは良かったかなっていう気持ちではいる。まあまあ綺麗だよね。そう綺麗、うん、だけどみんなねそのコメント欄でいらないとか書かない。ここはほっこりするとこだから。その殺伐とするのやめよう。いらないとかなしなし、うん、ね、ほっこりするところ、ね、そうね、我々の心が汚かったね。確かに。うん、僕はほっこりしていく、うん、まあこんな感じで、はい、ありましたということで、今年はもう、母の日は終わってしまいましたが、うん、6月の第3日曜日は父の日ということで、はい、はい、うんうん、もうすぐですよ。もうすぐですね、はい、でお父さんが本当に欲しいものトップ5、うんうん、5位からいきますか。5位、はい、はい、お父さんが本当に欲しいものだからやっぱ本当はもらえてないんでしょうね。はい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 。5位が帽子バッグなんですね。で4位が、うん、革の小物キーケース。すごいこれピンポイントだね。ピンポイントだね。ちょっとやっぱあのなんだろう、高そうに見えるっていうか、あのちょっとなんだろう、こうね、うん、レザーの何か、そうレザーの、そう欲しいんでしょうね、うん、で3位が下着や靴下。あ、はい、で2位が洋服。おうおうおう。で1位がお酒ということで、うん、まあまあそうだよね。1位だよね。はい、父の日の、うん、っていうあれですね。はいはい、なるほど。でも結構身につけるものが多いね。洋服、そうだね、下着、靴下、小物、キーケースとかバッグ、帽子とかね。確かになんか、でもほらお父さんってなんかあんまりこう服買ったりとかさ、うん、なんかその身の回りのもの買ってるイメージがねえんだよな。確かに分かる、あんまり分かる。だからあれなんじゃない、そうこういう時になんかこう選んでもらってさ、こう欲しかったりするんじゃない。ああなるほどね、うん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 、確かにそれはそうかもしれない、ね、うんうん、何かあげようかな、うん、まあ酒かな。うちのお父さん飲まないからな。あそっか、洋服、ね、じゃあ洋服。ああそうね、なんか夏だから涼しい上下のスウェットみたいなのとかもいいかも。うんうん、あいいかもね、うんうんうん、はい、うん、こんな感じで、はい、ランキングの何だろう、このコーナー何だったんだと、うん、いやまあまあ参考にね。参考に、参考に、はい、皆さんしてください、はい、ここで爆裂ナイトメア今月の1曲目いきましょう、はい、じゃ あこれ、これかけるんですか今日。今日そうですよ。そうなんだ、あそうなんですね、はい、もう曲紹介、あじゃあ曲紹介お願いします。なんでですか。なんで私なの、自分で曲紹介お願いします。はい、それではですね、あこれなんだ、1曲目、聴いてください、はい、グレムリンで、バッカス。カラフルな世界に連れて行くよ、今すぐキスして、光がお休みと夜の闇につけ、夜の闇はつぶやいた、そのままでいいのかと、もう食べよう、遠心のささやく声が耳の奥響く、悪魔がよだれ垂らしてダラダラサイコパス、あるドウェイで飛び込むぞ、バー
生放送でお送りしておりますバックレースナイトメアでございます。はい、はい、ということですっごい懐かしいねえ8年前とか8年前。わグレムリンさん、ね、捕まえてましたけど若かったですね。ねえ、はい、いやいや今でも若いですよ。いやいやいや、みんな見ていただきまして、ね、はい、うん、あのなんか不思議な感じでした。不思議な感じでした、はいはい、ということで今月は、はい、こんな企画をお送りします。はい、カードゲーム声優になろう。おい、はいはい、ということで、うん、こちらは、明日のトップ声優を夢見る若者たちがオーディションに集い配られたセリフカードを自由に組み合わせて役にぴったりなセリフを完成させるというゲームでございます、うん、うわ、はい、ね、私たちもあのこの間、まあ、声優の、ね、経験させていただきましたけども、ね、ね、いややっぱね全然違うよね。そのいや違う本当にプロの方たちというか、うん、明らかにもう何て言葉の一文字一文字がもう違う。違うよね、うん、あとこうなんだろう役にちゃんとピタッてはまるのがすごくない？すごい。あとあのこう絵のさこの動きにさちゃんと合わせられたりとかさ、そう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 、めっちゃ難しいよね。すごかったですね、うん、これをねちょっと今回なんかゲーム形式でやるみたいです。ほうほうほう、はい、で、これはですね、なんか私がこれ説明した方がいいのかな、説明した方がいいんですよね。あのですね、それですそれ、はいはいはい、あ、これねこれを使うみたいなんです。はいはいはい、はい、これ名前はこれなんていうんですか、これ、これは何くん、ダミーくんです。ダミーくん、ダミーくん、ダ、うん、ダミーくん、あ、ダミーくん、ダミーくんです。で、これは、視聴者の皆さんが臨場感たっぷりに音声を聞けるマイクになっているということで、はあ、高性能マイクの音声を楽しんでください。じゃあ一回ちょっと役完成なんかさ、じゃあこっちの耳触ってみますよ。分かりやすくこっちがいいか、これ、ちょっと、これやっていいですか。ちょっと待ってよ、皆さんイヤホンしてるのかな、触っていいですか。いや、すごいこれすごい、はい、ということでこれを使ってやるそうです。なるほど、はい、これはだからこう左右 であんまり大きい声を出すと皆さんの耳がぶっ壊れるんで皆さんの鼓膜がダーンってなっちゃうんで、あんまりこう大きい声を出しちゃダメ。はいはいはい、ね、いいですか、はいはいはい、ダメですよ、あの、はい、耳元で、あーとかダメですよ。ダメ、もうバーンってなるから、みんな耳バーンってなるからポカーンってなるから、バーンってなるから、これ気をつけてよ。はい、はい、で、番組を見てくれてる皆さんが、私とヨミさん最後にどちらが良かったか、はいはいはい、アンケートを取りますので判定してくださいと、はいはい、で、ルール説明します。はい、あ、ここで会員、ここで会員限定チャンネルです。あ、ここで会員限定チャンネルだそうで、はい、はい、ここまでなんですね、はい、切り替わるんですか、これここで切り替わる、早っ、そうね、まあここからはもうほらちょっとエッチな時間になってしまうので、なんねえわ、あのちょっとあの会員限定にしといた方がね、なんねえわ、いろいろほら何かあった時にちょっとまずいので、なんねえわ、ね、うん、まあペイしてくれてるからね、みんな、あのペイって言うな、そう、もう準備万端ですので、もうペイって言うな、うん、ね、引き続き、はい、はい、お願いします。そしてなんでカメラの画角がこの画角なのかっていうのも、あ、まあ、あの、まあ、ダミー君が映るように、あ、映るように、そう、映るように、はい、そう、ということで、はい、最後アンケート取りますので皆さん判定してください、はいはい、ではルールを説明しながら始めていきます、はい、カードは3種類ここにありますね、黄色と青と、おでもこれ赤、今これ2つになってるんですけどこれ全部一緒です、うんうんうん、一塊です、はい、で、オーディションカード、お、何のオーディションを受けるのかっていうカードです、うんうん、でこちらが、役、うん、その何のオーディションの中の何の役か、うんうん、でこちらがセリフのカードということです、うんうんうん、いいですか、はい、はい、で、じゃあオーディションカードまず1枚選びますか、
先に、はい、何の作品に我々出るのか、はい、ジョビさんいいですか。これ大事ですよ。大事ですね。大事ですよ。これによってちょっとやりづらくなったりね、やりづらくなるからね。ここかな、これです。はい、ウェイクアップ世界がゾンビに侵食されるホラーアニメ。あーいいねいいねいいね、はい、いいねいいねいいね、はい、いいじゃないですか、はい、はいはいはい。次はじゃあもう我々は今からこれのオーディション受けます、うん、はい、ゾンビね、はいゾンビね。でこの中から今度役のカードを5枚、じゃあこれとあと1枚選んで、2枚選んで、2枚、じゃあこれと、じゃあこれはでもこれで何枚なんだ。2枚、はい、これもう全部5枚、もうこの中から2人で、はい、もう選びましょう。はい、おお、行ってきますよ。はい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 。まず、はい、頭の切れるイケメン、はい、か、うん、神神神、はい、うん、でもう一つ次はありそう、うん、あ、これじゃないわ、渋い羊、これ違うわ、はいはいはい、次ありそう、これ、うん、マッドサイエンティスト、おー、ありそうじゃない？ありそう。そしてツンデレヒロイン。はいはいはい。この中からだから我々が一つずつ、一つ一つ一つ。ちょっとこれやってほしいな。これちょっと見たい。マットさんエンティスト。そう。あなた受かりそうオーディションに。マットさんエンティスト。俺神でいくから。ちょっと俺神でいく。神かツンデレヒロインみたいな、うん。そうだね。あのいや神で、神の方が。神でいく。神の方が。あの要はゾンビの世界に舞い降りた神ってことだよね。だからどっち側かだよね。どっち側ってどういうこと。だからその悪い方の神なのか、あ、いい方の神なのか。私はだってこれきっと悪い役でしょ。はいはい、俺いい、だから要は守る方、守る方というか、まず、うん、そうだね。で今度このセーフのカードからお互い7枚ずつ引きます、うん、はい、でそのセリフを言うんですけど、はい、7枚使ってもいいし別に1枚でもいいです、うん、組み合わせて一つのセリフを使ってもいいし、はいはい、1枚で成立するならそれでも、はい、はいはいはい、まあじゃあ適当に、はい、もう分かんないんで、うん、まあ適当にちょうだい、えい、うん、自分で引かなくていい、はい、大丈夫、3枚、こっからこの山から4枚引くから、うん、そっちから待ってね、山2つ使おう、うん、これは4枚引いて、うん、こっちの山からじゃあ4枚ね、はい、はいはい、4、その7枚のカードでセリフ作ってください、はい、紙の、あ、これ全部でね、7枚あるよ、7枚ある、うん、俺はマッドサイエンティストのセリフを作るんだね、うん、そうね、俺もできた、俺もできた、もう1個でいく、ちょっと待って、俺これマッドサイエンティスト無理なんだけど、え、これ俺これマッドサイエンティストっぽいセリフが一切ない、え、一切ないんだけど、あ、2枚でいこうかな、 OK、 これできた、私できた、じゃあ私からいい？どっちからでもいい？いける？いいですよ。え、どっち？え、言っていいですよ。うん、ちょっと。じゃあ俺、ゾンビの世界に舞い降りた神ね。いや、これもうマッドサイエンティスト無理だな、これ。これは、あれですか？ちょっと俺、声でかいからちょっと離れた方がいいかな。はい、じゃあ。必要ない、焼かれなさい、なるほどね、そう、ゾンビ必要ないと、もう焼かれなさいと、はい、うん、もうそういう感じ、そういう感じです、あの音量大丈夫だったかな、え、あ、もうちょっと近くてよかった、
ごめんね、まあ、ちょっともう一回戦やるんでしょ、どうせ。まあ、もう一回戦やるよ。え、じゃあ俺、どれぐらいの距離、これぐらい、声のボリュームはこれぐらいでみんな大丈夫なのかな、これぐらい、もう一歩近づいて大丈夫、これぐらい。マッドサイエンティストでしょ。いきます。ほれ、食らいなさい、チチンプイプイ。無理だ、無理なんだって。だからあ、でも雰囲気は出てたよ。あの言葉はあんま意味不明だったけど雰囲気は出てた。無理なんだって。雰囲気は出てた。出てたけど、マッドサイエンティストがないの、うん、もうママが教えてくれたとかフォレストとか、もうちょっと、はいはいはい、よくわかんないん、うん、まあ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 、いいじゃないですか、いいじゃないですか。ある意味マッド、うん、いいじゃないですか。でもこれちょっと無理なのよ、うん、もう嫌いじゃない、嫌いじゃない、嫌いじゃない、嫌いじゃなかったです。でもう一回これはじゃ あの全部またなしで、これ一回でいくんですか、それとももう一回やります、これ一回で直して、あ、これだけ戻して、これだけ戻しいの。え、これはゾンビの世界でいきますか、じゃ あじゃあゾンビの世界でいくか。青いのも戻す、そうだよね、ついて、チンプイプイ、チンプイプイ、意味わかんない、俺も意味わかんない。カード見た時にこれ無理と思ったもん、うん、じゃあ役柄5枚、じゃあヨミさん5枚引いてください、先に、はい、1、2、オーディションはもうこのままね、うん、ゾンビの4、うん、ホラーアニメね、うん、5、はい、はい、さあ役柄見てきますか、役柄 見ましょう、ちょっと見てくださいね、はいはいはい、ああ向いてるのが来たかもしれないです。はい、どうぞ。おいこら、おバカキャラそのままでいいじゃないか、おバカキャラそして勇者、おお、いいね、いいね、これも主役でしょうね、いいね、勇者というのは、あの結局やられるかませんいぬ、ああ、はい、まあ映画にはとかにもありますからね、ありますね、ボスの最強の右腕、はいはいはい、そして真面目な生徒会長、はいはい、どれいきますか。いやー、俺だからもう演じなくていいのは俺やっぱこれだよね特に演じなくてもいいのはか、勇者じゃない、でもやっぱ、あ、まあベターにね、あ、でもな、ボスの最強の右腕も割と良さそう。俺どれどれだろうな、どれだ、逆に聞いてみよう、翡翠くんはどの役が合いそうですかね、皆さん。私どれねえ、ボスの最強の右腕か、真面目な生徒会長か、結局やられるカマセイヌか、勇者。右腕生徒会長、あ、でも生徒会長多い、生徒会長多いね、質疑さんがお化けだ、あ、でも生徒会長多いね、うん、あれかな、現実とは一番遠いところにかな、じゃあ生徒会長いきますか、生徒会長。逆に俺はどれみたい、あの俺はこれじゃない方がいいかな、逆に普通になっちゃいそうじゃない、逆になんかなのかな、どうなんだろう、俺はどれがいいかな、そうし、カマセイヌ分かる、でも分かるよ、カマ、あの要はやられるだけど、あのわざとやられる、いや、わざとというか、うん、あ、結局やられる、そう、結局そのボスの右腕 に、うん、にあ、まあ、うん、こき使われて、はい、結局やられるやられぐらいの感じだね、うん、あ、じゃあこれカマセイヌでいこうかな、いける、分かんないけど結構難しくない、うん、まあ結構やられるんだよね、やられる、はい、やられたっぽさ、あ、でも勇者が多いよ、勇者ってどう喋んの、だってじゃあ勇者行こうよ、いや勇者行こう、勇者ってどういうふうに喋るかイメージできないんですけど、いや、いろんな勇者がいるじゃん、まあね、世の中には、うん、世の中にはそうだね、まあ勇者で行くか、じゃあこれマジセリフで決まるわ、うん、チチンプイプイ、あ、チチンプイプイはでももう外してるから、外してる、
あんな無理もん、うん、これで7だよね。で私が はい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 、真面目な生徒会長、これどっから選んでも変わんねえよな。うん、そうね。ああ、おセイントセイヤとかではやっぱ勇者とか。ああなるほどね、ペガサス流星剣的な感じね。ああはいはい、よし。またオッケー、こうかな、オッケー。次さんから行きますよ次は。マジ？うん、ほらさっき俺から言ったから。ちょっと待って考えさせて。うん、俺割といいカードが来たかな、何枚かは。多分これは生徒会長っぽいセリフ入ってねえなこれ。入ってないのよ。うん、もう全然生徒会長入ってない、うん、まあまあまあ、あの雰囲気さえね、出生徒会長っぽい雰囲気。そうあのそれで、あのあれだよ、ゾンビの世界だよ、はい、ゾンビの世界だからね、はい。いいですか、よろしい。怒ったぞ、やっちゃうんだから。こいつを使うことになるとはね。ダメだ、力が発動しない。はいはいはい、今言ってたから生徒会長官はどうか分かんないけど。生徒会長官あったかな。怒ったぞ、まあ、なかった。怒ったぞなかった。怒ったぞあったあったあった。そんでもその後のやっちゃうんだからでちょっとおかしかった。そうだね。そうだね。そうね、むずいって、はい、うん、はい、よし、じゃあ私勇者いきますよ。勇者を、はい、でゾンビをまあ倒してる感じかな。おだからね、戦ってんの、戦ってる感じを出せたら。どんぐらい、どんぐらい、どんぐらい、もうちょっと、もうちょっと、こんぐらい、もうちょっと、こんぐらい。いいですか、チョコマカト、くらえ必殺。くっ。何を出したの、何を出したのか、何を出したの、タンカッ、タンダさんカッて出した。ゾンビをとりあえずまあ、やめて、なんでこう倒す、はい、なんか必殺技を出したんでしょうね、はい、うん、なるほどね、うん、おじさん、タンカランドル、タンカランドル。なるほどね、ねえ、はい、ということで、あ、いいですね、いいじゃないですか、この2回戦いいんですかね。行くよ、もう一回迎える、迎え、うん、もう一回行こう、迎える、もう一回行こう、役柄も面白いから、うん、これゾンビの世界で行く、それとも変える、最後。あー、なんか俺やりやすい気がするな、ゾンビの世界。まあ、一番安定してる、安定してる気がする。あの変な設定くるとちょっと難しくなるじゃん。まあまあまあ、これセリフはもう戻さない、はい、一回戻さない、戻さない、戻、ま、戻、うん、でじゃあ役を変えて、はい、5枚、ここも大事ですよ、これ。そうなんですよ、1、2、3、あ、もう1枚か、はい、これでお願いします、これでお願いします。おお、うん、いいですか、役言ってて、はいはい、ん、左側、左側も使う、ああ、そっちの、ああ、なるほどね、オッケー。
次、臆病な王様、はいはいはい、そして妖精、あーはは、悪のボス来た、あー来ましたね、はい、そしてお姉キャラ、はいはいはい、で陽気な外国人、はあはあはあ、ちょっと待って、あのなんかこれ変えてっていうの結構ありますね。あ、じゃあもう先に、うん、これ役は、うん、ステイで、うんうん、タイトル変える、うん、かまあ変えてみますか。あ、じゃあ引いていいですよ。知らないよどんな人も、もうこれ、うん、これ決まるからね、まあ、みんな変えてっていうから、まあ、変えてやってみよう。変えないからね、うん、ここから、うん、いいよ。ファンタジアオブドラゴン、うん、ドラゴンの惑星が舞台のファンタジーだね。あーあー、じゃああ割といそうじゃない？全部3人は、いや陽気な外国人とお姉キャラいるかな。うん、まあお姉キャラはいそうだけどね、なんかそのキャラ的に、うん、そして今かかってるのがファンタジアってすごいね。なんで？ああそうですね、そうですね確かに、うん、これはすごい、うん、確かにファンタジアが流れてる中でファンタジアオブドラゴンです。はいはいはい、ドラゴンがいる世界なんだね。はい、どれがいいですか、うん、いやーどうだろうな、これ俺は陽気な外国人がやりたいかな。やっぱりこうイメージはできる、なんとなくどんな言葉が来ても。いやでもそれは、うん、俺ゾジーはお姉だと思う。いやお姉あなたでしょうよ。いやこんなのだってやっても面白くないじゃん。いやいやいや、うまいと思う。いやこんなだってやってもさ、なんかみんな騎士官みたいな。あじゃあどれどれ、ゾジーこれだってどれやりたいの、あんたじゃどれやりたい、これ以外やったらいけるかな、どれやりたいんだ、これどれがいいかな。悪のボスじゃない、おねえな妖精ってくっつけんの俺もハードル上がってないですよ。ハードル上がってるよ。妖精でおねえってあんの、うんうん、いやまあうん、いるかもしんないね、まあ妖精だから。おねえな妖精でいくの、うん、うん、まあそれいけんの、それおねえな妖精いけるもんないもん、想像つかないんだけどだよね、うん、これ違うでしょ。おねえな悪のボスの方がまだいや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 まだイメージはちょっとつく。いやいや、うん、どれかにしようよ、どれか、どれかにしよう。ゾジーじゃ外国人、外国人みんな、じゃあゾジーは陽気な外国人で、うん、外国人で俺行きたい、どれ、じゃあおねえでいくか。いやまあ自分がやりやすいやつでいいんじゃない。いやどれでもいいよ。じゃあ人間君、じゃあ、どのキャラがいいでしょうか、妖精か臆病な、王様か悪のボスかおねえキャラ、どれでもいい、うんおねえ、あボス、おおおねえって、あおねえ多いね。でも妖精も多い、妖精も多いね、うん、おねえの王様いいやがねあおねえかボス、ボスお姉見たことあるからって、ね、あーまあまあまあ、これはやっぱお姉多い気がするな。ボス、あじゃあボスか妖精だったらどっちやりたい。今そのね2つがね割と多いんだよ。あ妖精か、妖精が多いのか、妖精か、うん、じゃあボスでいくか。妖精と、なんか俺お姉、妖精も結局女の子になりそうじゃん。あまあね、なんとなく、はいはい、イメージね。そうじゃあボスでいくわ。ボスで、はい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 、悪のボス、よお姉と妖精ちょっと近い気がする。確かに近い、うん、妖精に失礼かもしれないけど、え妖精に失礼かもしれないけど確かにいや妖精はほら女の子っぽい。あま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 あ、そうね、俺がやるならどっちもそうになってしまうから、ね、はいはいはい、はいはいはい、じゃあ適当に、適当でいい、はい、もう適当で。これさ、後ろ側で言ったら後ろ側に聞こえるんですか。あ、じゃあ前側だったら前側に聞こえるんですか。あ、じゃあちょっとそこもどこに立ったらいいのかちょっと聞こうよ。ああ、いいよ。どこに立ってほしい、みんな。まずどっちから行く。次じゃあ、どじから、俺から行く。じゃあ俺から行くんで、俺、陽気な外国人、どっから喋ってほしいですか。後ろ、全方向は無理なんじゃないかな。歩きながらと。あ、左右に歩きながら、それもいいですか。お、左右に歩きながら、あ、はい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 、なるほど。じゃあ左右に歩きながら行きますね。
あ、俺悪のボスっぽいセリフ来たかも。マジで？うん、やった。うん、うん、しかも5枚使える。おお、すごっ、うん、5枚4枚か4枚かな4枚だな4枚だな、これちょっと変だな。うん、ファンタジーね。 OKOK、 はいはいはい、俺先行こうか。じゃあ、あ、いいですか。結構普通にこれ悪のボスっぽい。おお、じゃあ、羊くんはじゃあ、羊くんもじゃあ左右歩きながら、歩きながら、え、この辺からこうやって歩きながらこう行けばいいのかな。そうかも。読んでいくよ、じゃあ。はい、いいっすか。悪のボスでしょ。構わん、あのお方のためにただ壊すだけだ。これで終わりだ。おお、ね、おお、悪の、悪のボスだけど、悪のボスだね。実はもっと強い人がいるみたいな。はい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 、いいね、いいね。そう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 、ぽくない？ぽいぽい。これマジで構わん、あのお方のためにただ壊すだけだ、これで終わりだ。これ、うん、いけたでしょ。いけたね。これいけたよ。で、実はあのお方がいるのかみたいな。うんうん、いけたいけた。じゃあね、待てよ、俺もできるだけじゃあちょっと組み込むわ。何だっけ、何やるんだっけ。陽気な外国人。陽気な外国人ですね。待って、そう、ちょっとね、こうかな、こうか、よし。それどういうこと。これちょっとね、これちょっと分かんないけど、どういう、なんか倒そうとはしてる。なんか倒しに行ってんのかな。あっつ、陽気な、じゃあ外国人。モーニング、まとめてかかってきなさい。2秒で生まれ変わってシンクロ率 60%。 わけわかんない。朝からかかってきなさい、うん、あ、そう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 、おはようから、おはよう、モーニングからからかかってきなさい、かかってきなさい。そう、陽気だね。そう、陽気、陽気だね、だいぶ陽気。ちょっとあんま、だからあの、なんかこう難しいね、ちょっとあの声を張らずにやるっていうのは。そうね、そう、これどうなんだろうね、うん、これでよかったのかな、これでよかったのかな、うん、これだからあれだね、この言葉がいいやつ来ると割とちゃんとハマるんだけど。そうだ、さっきハマったでしょ、これ。そう、これハマったね、めっちゃ。なかなかこう、なんだろう、はめるのが難しいね、言葉によって。そうね、キャラもある。うん、熱い、熱い、熱いですね。以上な感じですかね。はい、はい、って感じですかね。ということで、はい、2人の、まあ、何回かやってきましたが、はい、ヨミさんと私、杉どちらが良かったでしょうかというアンケート、ね、これ別にあの罰ゲームとかに繋がんないやつですよね。はい、はいはいはい、めっちゃ熱い、ね、エアコン切ったのか。それでエアコン来たの。いやー、難しかった。ああ。これだから、勝った方は、うん、はい、じゃあ最後にやったやつもう一回やりましょう。あ、最後にやったやつ、うん、勝った方は、あ、勝った方はね。
オッケーオッケー、勝った方が、勝った方がね、あのそのカーテンゴールです。はいはい、カーテンゴールやりましょう。あ、てか一回さ、両方から二人で喋ってみたくない？どうなんだろうそれ。いや、わけわかんないです。多分わけわかんなくなるかな。あっつー。あ、両方から。ああ、はいはい、出ました。おー、でも俺絶対絶対陽気な外国人行くと思った。いいじゃないですかね。え、まあ割といい、いい感じでね。え、最後にじゃあチチンプイプくださいって。もうチチンプイプどっか行っちゃったの？あ、どっか行った。いや一応あるっちゃあるけど。あ、じゃあチチンプイプどっかに入れれる、それ。どっかにチチンプイプ、はい、チチンプイプどこに入れるんだ。いや、そこはいい具合に入れてくださいよ。チチンプイプ、これさっきの入れるってこと？うん、入れてさっきの。はい、熱っ。これ結構近づいていいの？さっきの感じ。うん、構わん。あのお方のためにただ壊すだけだ。チチンプイプイ、これで終わりだ。あ、自然だったよ。でもさっきあのチチンプイプイが自然なわけないだろ。自然なわけないだろ。チチンプイプイ、これで終わりだって。どんなファンタジーオブドラゴンなの？まあちょっとパルプンって出てる感じじゃないですか。何が起きるか分かんない。自分が終わるかもしれない。そうそうそう、終わるかもしれないし。ああ、受けた。ああ、熱い。熱いわ。いや、いいですね。はい、ということで勝者は、はい、私質疑ということで、はい、両側からお二人でぜひ。あ、じゃあちょっとなんかあれか、声量抑えた方がいいか。このセリフなしで普通に喋るだけ。あ、じゃあなんか日常会話して。異性か。はいはい。異性か。はいよ。聞こえてる。聞こえてるよ。今何やってんの？今生放送中。生放送してんの？今生放送してる。頑張ってんだ。まあ一緒にいるけど。一緒にいる。一緒にいる。あ、どう、みんな聞こえてんのかなこれ。これみんな聞こえてるんじゃない？聞こえてる。聞こえてるんじゃない？聞こえてんのこれ。何してんのそれ。耳触ってる。耳触ってるよ今。どう？あ、私もうちょい近くていいの？異性か、これ、はい、はいはい、気持ちいいの？誰にやってんの？誰なの？俺じゃねえ。俺じゃない。違う？俺違う？あ、無駄。ああ、ちょっと。ああ、暑い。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 ああ。バカバカしい。はい、ということで続いてはメールテーマ、はいはい、テーマメールいきます、はい、今月のテーマは爆裂お母さん伝です。はい、あ、じゃあよろしくお願いします。はい、魚さんからいただきました。はい、ゆめさん、ゆすぎさん、こんばんは。こんばんは。私の母はある日突然急に某アイドルを好きになり、オタ活を始めました。ほう。好きなアイドルが CM に出ればひたすらその商品を買い、 CD や雑誌も全て買い、コンサートや、舞台も行ける限り行くようになりました。私も偶然そのアイドルが好きだったので、家の中がポスターや写真だらけになったり、それに、洗脳された妹も、ファンとなり、親子3人一緒に遠征を楽しむまでになりました。おー、いいね。はい、ずっと推しに、活動して、いてもらえたら、とにかくできる限り買えと、教えてくれたのも母でした。ナイトメアさんのファンの中にも、親子で楽しんでいらっしゃる方がいて、とても羨ましく思っています。私も数日前に、出産し母となったので、その子が中学生ぐらいになった時に一緒にナイトメアさんのライブを楽しめるようになったら嬉しいなと思っています。
実は出産する少し前までナイトメアさんのライブやインスタイベントに参加していたのですが、母の血を、強く感じましたということですね。素敵、うんうん、素敵なお話です、ね、いいね、家族でまた、ね、そうですね、来てほしいですね、うん、そして、牛さんからいただきました。何年も前の話ですが、母は欲しい CD がありました、うん、でも誰かが歌って、あ、でも誰が歌っているのかも、曲名もわからなかった母は CD ショップに行って店員さんの前で歌って聞かせたそうです。はいはい、しかも、歌詞もよくわからず、わかるのはサビの一部分だけで鼻歌で聞かせたそうです。突然始まった母による、超高難易度鼻歌スーパー、サビイントロクイズに、参加することになった店員さんを気の毒に思いましたが、なんとその店員さんが何の曲か聞き当てて、母は無事 CD を買うことができました。すごい。当時結構流行っていた曲でしたが、母の鼻歌では、私には何の曲かさっぱり分かりませんでした。うん、聞き当てたその店員さんのスキルの高さにびっくりしたし、店員さんの前で堂々と鼻歌を歌った、母もすごいなと思いました。かわいい、かわいいですね。すごい、うん、なんか店員さんの鏡みたいな感じじゃないですか。ねえ、そうだね。あ、この曲ですねみたいな、ね、これですみたいな、うん、すごいわ。そして、ポメさんからいただきました。実家に帰省したら、実家に帰省したら、母のあれもこれも持って帰りなさい、愛がすごいです、はい。地元にしかない食材はもちろん嬉しいのですが、昔好きだった大量のお菓子や飲み物、両親宛てのギフトカタログ、父に内緒で父のお気に入りの食品までいろいろ渡そうとしてくるので毎回攻防が大変です。うん、先日もマヨネーズを5本もいただいてしまい、5本、はい、はあ、マヨラーの、旦那とありがたく消費しています。すごい。母の愛情でいつも、帰りは荷物がパンパンになりますということですね。いいね、なんか愛がありますね。うんうん、まあ、うちもそうだな。なんかその実家に帰るとそのこうじいちゃんばあちゃんとかさ、うん、あのおじいちゃんおばちゃんとかさ、まあ、お父さんお母さんもそうなんだけど、こうなんだろう、実家で採れた野菜だったりとかさ、はいはい、こう持ってけみたいなのは結構あるね、はいはい、確かに。俺もその持ってけはないけど、やっぱいっぱい食べ物出てくる、うん、ああね、うん、うんうん、それね、うんうん、愛だしね。そうですね、嬉しいよね。嬉しい、うんうん、素敵なメールでした。はい、皆さんメールありがとうございました。ありがとうございます。ということで、爆裂ナイトメアはそろそろお別れの時間でございます。はい、今日どうでした？まあ、これがまあそうね、これは結構面白かったですね。面白かった、まあ、ゲームの内容もだし、うん、これね、めちゃめちゃこの、 あのダミー君高いらしいですよそれ別に言わなくていいんじゃないの？めっちゃ高いよ。だから本当気をつけてくださいっていうふうに、あのなんかスタッフさんにね、振りじゃなく絶対に倒さないでくださいって、ね、そう、ね、ねえ、ものすごい高価なものね。え、いや面白かったですよ。面白かった、ね、まあ、またなんか使える企画があれば、うんうん、来ていただいて、ダミー君に、うんうん、はい、遊びたいですね。ねえ、はい、はい、さて、次回の爆裂ナイトメアは、はい、6月の30日、はい、6月30日でございます、はい、サキトバースデーの翌日ですね。なるほど、サキトバースデー。あー、じゃあ、あれですね、いろいろそこら辺のバースデーライブの話もできるかもしれないですね、はい、できると思います、うん、放送時間は夜の9時、21時夜の9時からでございます、はい、では、ギフトポイント上位者の皆さん読んでいきましょう。はい、マリさ ん, マリさんありがとうございます。そして、ゆかさん、ありがとうございます。ありがとうございます。黒猫さん、ありがとうございます。ありがとうございます。星野部さん、ありがとうございます。ありがとうございます。そして、名前を失ったシンバルミュートさん失ったんだ。失いましたね。何があったんでしょうね。いや、先ほどあのシンバルミュートさんって、はい、普通にあの本当は、あ、そういうことか、上の名前はあったんですけど、あ、そういうことか、はい、もうシンバルミュートさんって言ったから多分名前を失ったってことか、ね、はい、なるほど。で、水木さん、ありがとうございます。ありがとうございます。カピパラさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ハゲズラズラコさん、ありがとうございます。ありがとうございます。まさみさん、ありがとうございます。ありがとうございます。そしてジャックさん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆さんありがとうございました。はい、いやいやいや、いや、まあ、ね、ツアーを終えて、そうですね、一段落したところでもうこの番組もやって、はい、はいはい、まあすぐね、今度はあのルカさんのバースデーが、そう、もうすぐですから、言うて2週間ちょっと、そうぐらいか、うん、なのでね、盛大に祝ってあげましょう。そうですね、ね、ルカさんをみんなで、はい、うん、よろしくお願いします、うん、ということで、ここまでのお相手はナイトメアの棺と読みでした。また来月、また来月、おやすみ。
Time!